最高です。じゃああと2曲だけ。青木先輩に。そういうの好き。自分が見えなくて心がカサカサしています。明日の朝日をください。今にも気が狂いそうだから暗闇の中の先迷路みたいな四角い街で迷わないよ。出口探して誰かに伝えなくちゃ。ノートの切れ端に手紙を書いて紙飛行機にして飛ばそう。ノートの切れ端に手紙を書いて紙飛行機にして飛ばそう。優しさをください。心がカサカサしています。明日の朝日をください。今にも立ち止まりそうだから暗闇の中暗中を咲く迷路みたいな四角い街で迷わないよ。出口探して誰かに伝えなくちゃ。ノートの切れ端に手紙を書いて紙飛行機にして飛ばそう。あの雲の切れ間に青く広がる高い空めがけて